結構ゴミの分別あ厳しくなってる世の中あるじゃないですか。あ、あります。で、ペットボトルもさ、飲み物のやつだったら、くるくるっと外して別に分かればいいわけでしょ。うん。ただ、そうじゃないやつがいるんですよ。あ、そうじゃないペットボトルがあるってこと？ははい。い。醤油。ああ、醤油のペットボトル。醤油とかさ、酒とかみりんのやつ。よくそこに気づいてくれた。やっぱもう何度チャレンジして、もううまくいかない。からもうペットボトルのゴミの前とか、うん。その醤油を分別しようってなった時、めっちゃスポーツ選手ばりにね、気合い入れて。気合い入れて、うん。